まだ引っ張ってますね。このぐらいで。だからもしかしたら、この暑い日がずーっと続いたら今日あたりは咲いたかもしれない。ここ来てちょっと涼んだでしょ。緩んだことでこいつらも気が緩んでまあいいか。で本当明日休園日だからでということで明日は急遽開園日にします。